お待ちなさい。体が曲がっていてよ。身だしなみはいつもきちんとね。マリア様が見ていらっしゃるわよ。お姉様方にご報告いたしますわ。私は今ここに福沢由美を妹とすることを宣言いたします。部屋から出て一番初めに出会った1年生を捕まえてスールにするなんてなんて短絡的なの。私幸子様の妹にはなれません。なんで幸子様の申し入れを断ったの？幸子様のことずっと憧れてたんでしょ？幸子様にしたら誰でもよかったのよ。私じゃなくても。必ずあなたのスールになってみせるから。